はい、今ですね、パラオにいまして、パラオのね、コロール島、ね、コロール島の中心のコロールのダウンタウンですね、今いるところです。で、今、コロールのダウンタウンをね、今からもぐもぐシーフードっていうところでね、食事しようと思ってるんですけど、そこのところで、前の道を観察しているところです。まあ、夜、だいたい7時ぐらいなんですけどね、結構降水量激しいですね、やっぱり。まあ、人口2万人の小さな国ですけど、この辺り結構人は集まります。飲食店も結構多いんでね。でここがジャパニーズレストランね、もぐもぐシーフード。で隣に気に食わないのがこのハンパマート、気持ち悪いね、この太極旗チョンコーね、韓国人の店がねいます。結構韓国人の店も結構多いですね。そこの韓国人のハングルが汚い韓国が出てますけど、こんな感じね。日本人の観光客は日本人も結構いるんですけど、まあそんなところに韓国人とかね、もしかしたらシナ人ね、中国人が進出してきています。パラオホテルで、これがパラオホテルです。あれですね。でこれがモグモシーフードね。